ちょっとそこまで、どの辺まで、ちょっとそこまで、どの辺まで、今日はどこまで行けるかな、とりあえずやってみよう。はい、ということで緊急企画大好評大橋カジノ第3回、ということで、緊急の開催になりましたけども、そうですね、まあ、皆さんおなじみの大橋カジノ、まあ、大体わかると思いますけども、入りの時間に大橋高さん来ません。ちなみに入り時間が1時でございますね。現在は、1時45分。まあ、彼言ってましたね、5分10分は遅刻じゃないと、はい、今回は遅刻です、完全に。そうですね、今回はちょっとひどいですね、これは。そうですね、すいません、あすいません、あすいません、あでした。ありがとうございます。前回もドライヤーをね、実は本当にいただいたんですもんね、ちゃんとね、リファのドライヤーをね、めちゃくちゃ髪の毛サラサラ本当今から次何もらえるかすごい楽しみにしてます。そうですね、なんですけど、そういう意味では懲らしめになってなかったなっていうのもあったので。そうですね、最初は何分遅刻するか、2回目は一言目は何か、はい、ただ今回の何を当てるかって何しましょうかね。ちなみに実は地味に高松でもやらかしてるんで。そうですね、はい、であの時もやるかどうかって向こうも思ってたらしいんですけど、まあ、毎回共通してるのはやっぱり言い訳をなんか軽くしたりしなかったりするじゃないですか、はい、なので今回はその言い訳の長さを測ってみて、なるほど、何秒なのかをみんなで当ててもらおうと。言い訳内容ではなく言い訳の尺ですね。尺ですね。なるほど。多分短いかもしれないし。なるほど。一番近かった人が正解で勝ち優先ですね。ニアピン的な感じでいいんじゃないですかね。なるほど、わかりました。ということで今回緊急なので、はい、参加者が時田さん、そして作家の郷さん、でうちの AD の山本で、マネージャーさんの栗林さん、はい、でうちの前回ゲットした伊野と。なっておりまして、ちなみになんですけど、はい、小沢さんいらっしゃるじゃないですか、はい、小沢さん今迎えに行っております。本当に緊急で現地に、まあ、ただ一応小沢さんも一応まあ回答いただいてるので、はい、なので、じゃあ今回まずですね、何秒言い訳するのかということで、はい、じゃあ作家の郷さんから何秒でいただければと思います。1分30秒。ほんとすいませんって10秒ぐらいで終わると思うんですけど、はい、周りの様子見て、あれこれなんか言った方がいいとあ、感じるやつ、はい、なるほどなるほど、で違うのよみたいなのが始まったら、はい、やっぱワンコーラスぐらい行くんじゃないかって、ワンコーラスぐらいコメントだと結構長く喋る感じはありますね。そうですね、割と入れれる方ですね。そうですね、情報は。じゃあ山本君は12秒。12秒ね、なるほど、当てに行ってますねこれは。 PR 欲しいです。なるほどなるほど、なるほど。ちなみに内容は何か言いそうなったりあのすいませんみたいな、うん、謝りで終わって、うん、なんかちょっと間があって終わっちゃう、なんかなっちゃうね。では今回初参加のマネージャーの栗林さん、難しいですね。32秒で刻んできましたね2秒、刻んできましたね2秒分刻んでる、刻んできましたね。多分皆さんと重複しますけど、まあ、すいませんってところからみたいなところもありつつで、なんかあ、わかりました、すいません寝てました以上みたいな感じで。なるほど、なってます。はい、綺麗ですね。言葉はそんなに多くはないけど、ちょっと間を含めて32秒で。なるほど。では前回ゲットしたうちの井野なんですけども、はい、1分で。おお、ちょい長ですね。ちょい長ですね。まあこの番組の中では、まあ、なんとなくこう慣れてきているというか、はいはい、ちょっとコメントもこうまとめつつ、なんか喋れてきてる、喋れてこなれてきてる、なんか1分ぐらいでいい感じにまとめる感じかなと思います。ということで今のところ、郷さんが1分30秒、はい、山本くんが12秒で、栗林さんが32秒、はい、でうちの井野が1分と、うん、なりましたけど、はい、じゃあラスト、はい、時田さん。そうですね、回答もろもろ考えての、20秒。
なんすかそれ。いいとこ行ったなっていう。多分謝ってあと何って多分その間をこうなんだろうこう持たせようとすると思うんですよね。なるほどね。喋ることで何でおそらく中さんが以上ですかって聞くじゃないですか。うん、で以上ですって言うとちょっとこう承知して以上ですって言ったあたりの長さだと思うんですよ。あじゃあ僕はもう以上でいいですかって言ったって、まあ、続ける可能性もありますよね。そうそうなってくるとちょっとやっぱり井野さんと郷さんが、なるほどなるほど、まあ、でもそこの部分はやっぱ必要なんで、あなるほど、勝手に止めれないじゃないですか。このロングチャレンジを生かすか生かないかってことですね。今回は生かさないんじゃないかと思ってる。なるほど、ね、あと小沢もですね。小沢さんはですねちなみに3分早いですね。一発勝負ですね。一発勝負でいくってことですね。なかなかギャンブルですね。そうですねなかなかの大きな賭けですねいいですね。ということで、まあ、出揃いましたけれども、はい、何が欲しいかというそこですね、やっぱりね。 ちなみに前回、うちの井野がもらったリバロドラリア、はい、価格4万円ということになっておりますので、ここ参考ですね、ここ、はい、参考価格なんで、欲しいものをちょっと発表していただきたいと思っておりますので、じゃあ、僕からいきましょうか。はい、僕はあの前川サミオ全集っていう、ま、僕短歌やってるんですけど、はい、歌人の前川サミオさんって人がいて、はい、この全集が3巻出てて、はい、1巻1万3200円なんで、はい、ちょうどリファぐらいになるっていう4万弱ぐらいの。わかりました。じゃあ山本くんは。山本くんちょうどなんですけど、まあ、大体 4,5 万ぐらいで、うん、多分アップルウォッチがちょっと欲しいめちゃくちゃ現実的なやつ本当に欲しくて確かに。でちょっと もし12秒ってしたんですけど、ぴったりだったらおノートマックぴったり賞が欲しいなぁ。すげえいいチームですね。いいチーム。なるほど。まあじゃあ、まあ一応ニアだったらフルウォッチで、はい、ピタリだったら、ノートブックプロ。やり勝負パターンあるんですか。ありがとうございます。ああ早っ。あ、はい、まず座ってますね。え？座って。はい。どうですじゃあ。言い訳をどうぞ。いや、普通に目覚ましがもう全く聞こえなかったです。以上ですか。はい。はっ、正解は6秒58。うわそうか、6秒58小沢さんですか。ということは、はい、ってことは小沢さんが正解。ありがとうございます。すげえなー。あーすげー、分からんて、すげーわ。分からんてっていうか、まあ、自分のせいなら分かってるんだけど趣旨が分からんて。やっぱ3秒って何分かってるなあ。早かったっすね。素晴らしい記録が出ました。いやいや分からん本当に。いやな、どういうことですか。どういうことですか。まず今日、入りの時間が何ですか。1時、はい、今来られたのが1時52時。これはあの毎回これ聞いてますけど、大橋さんの中では遅刻か遅刻でないかというと、遅刻ですよ完全に遅刻ですよ。ですよね。1時間遅れとるやん。遅刻ですよ、遅刻ですよ、でも、おなじみの大橋カジノ、はい、第1回は、遅刻の、来る遅れてる時間、時間を当てる、うん、第2回が言い訳の内容を当てる、うん、はい、一言言い訳の一言目の一言目を当てる。今回はそれでじゃどちらでもないものとして、はい、言い訳の時間を当てる尺なんだそれ。ひょっとしたら長く喋るかもしれないいやこれね、だから、はい、こういう言い方も変ですけど、遅刻して大橋カジノをやらなくなったら終わりだなと思って一応でもね、怖すぎる。ちなみに他の方の、はい、まあ、ベッドの数字なんですけど、はい、北さんが20秒とか、郷、うん、さんが1分30秒。1分30秒結構喋るね、でうちの山本が、まあ、AD なんですけど12秒。確かに12秒。みんなそんな刻んだりしてるの当てにいってっからね、うん、で栗林さんが32秒、うん、でうちの井野が1分。はい、なのでみんなでこう時間をこうなんとなく尺を当ててったら、
小沢の3秒が一番ニアピンだったっていう。僕は何秒喋ったんですか。6秒58。いやそうですね、その言うことはない、何も言えねえ何も言えねえ出た出た久しぶりに来ましたね。小沢さん3秒、小沢さんは奥さんを迎えに行く前に、はい、正解というか回答を言って迎えに行かれたので、はい、なんで小沢さんが何が欲しいかって聞いてないんですよ、はい、正解で小沢さんは何が欲しいですか。もうマネージャーと関係なく、お金とかじゃないんですけど、はい、美ボディそれは分からん、それは無理、それは無理、だからそのための何か、ちょっと待って、ちょっと待って、お金で解決させてくれ美ボディ、それは無理だから美ボディのための何だろうなって。そうですね、あ、1年1個ありました、筋膜ローラーの電源入ってブブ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 って震えるやつ、あれ欲しいです。あ、ガラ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 ってやつ、あれちょっと高いんですよ。それ高いのか、あの1万円ちょっとです、はいはい、少ないですか、ね、少ないちょっとノートブック、なんで今なんで今金額言ったのそれでよかったのに、わかんないです、あの物が、あのいろんなランクがあるかもしれない、私が知ってるのは、いやもっとだからそれのすごい強力なやつにある、あるあるあるよ、ありますあります、すごいの、はい、最高級の金額とかね、っていうものってことで探して、よろしいですか、お母さん。はい、ということでおめでとうございます。この辺までということで、じゃあ大橋さん締めてください。締めるのこれで締めるの、このなんかホワイトボールとか、なんか次のやつだ、これ次のやつなの。はい、ということで本当に申し訳ございませんでした。何回目だろうな、もう遅刻本当にね、本当に気をつけますんで、本当に申し訳なかったです。はい、ということで今日はこの辺まで、はい、OK です、すいません、本当にありがとうございました、すいませんでした。これ45分、1時間ちょっと55分、ダメですね。お願いします。